とことんやりこむ、どうも、なおちんです。さあ、今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、今日は新しいビルドをやっていきたいと思います。これですね。ブラストだけです。ブラストだけビルドですけども、まあ、やり方は、カバンと一緒だね。こんな感じで、ブラストだけをガンガン投げていくっていうやつです。で、これ、ブラストだけ、意外と、侮れないぐらい強くって、一撃、915,000です。まあ、ソウルダンサーのローブとかで、アーティファクトのダメージを 50% 上げてます。91万、なかなかだよ。これ、ソウルフォーカスを入れると、100万超えるね。で、さらに言うと、256のブラストだけだったら、150万とか、それぐらいは、行くんではないでしょうか。で、さらにもう一個いいところがあって、ブラストだけは、クールダウンが結構短めですので、この、ヘルスシナジーがかなり発動します。回復もね、もう持ってこいなのよね。なので、これ、機械仕掛けのショート棒を使って、もう高回転でやってやりましょうか。100% になった時が、とんでもないよ。こんな感じだからね。では、早速使ってみましょう。それではいきますね。まずは矢を増やさないといけません。今回の変更点は、あ、リサイクル持ってる、リサイクル持ってるから、まあ矢は出てくるでしょう。あ、出てこないぞ出てこない。まあまあ出るか、そのうち出ると思います。ちょっと強いよやっぱり。あ、ブラストだけこれいいぞすごいことになる。あ、出た出た。では、ちょっと矢を増殖してスタートしますね。OK、1万本以上あれば、もう常時使っていけるでしょう。で、しかもほらほら見て。あ、今ちょっと見えにくかったかな。HP の回復量がえぐいよ。とんでもない。ちょっと待ってね。見せるからね。HP 回復量がマジでやばかった。いきます。この回復量、素晴らしい。で、今のまだね、100% になってない状態だったからね。ちょっと待って、すごい。何これ。とんでもないことになってる。うわぁ。テンポセフトも入ってるから、移動とかも素晴らしい。いやー、なんじゃこれ。ただね、これはね、重そう。これ一人でやってるからいいけど、これマルチで全員これやったら、絶対重いね。いやいや、これ、弓で攻撃されてダメージはね、一応入っちゃいるのよ、こっちに。一瞬で回復する。一瞬、ほんと一瞬で回復。何これ。すごい、えらいことになってる、これ。すっげえ。HP 減らん。うん、カバンほどのね、まあまあ一気にガンって倒すことはないんだけども、いや強すぎるでしょこれ。強すぎるわ。あ、でもまあこれをやるにはあれだね、やっぱ機械仕掛けのショート棒は絶対必要になるか。うん、これが 100% の加速がついた時にすんげえ強くなる。やばっ。これはやばいぞ。これネームドもいけるよね。キャプテンはどう？お前らもいけるんじゃないかい？おお、一気に減ったけどもすぐ回復。いや、死にそう死にそう。いやいや、回復する。なんだこれ、全然見えない。ちょっと待って、見えにくいっていうのが、ちょっと弱点だな。見えにくいっていうのは弱点。だけども強い。むちゃくちゃ強い。ああ、余裕。ダメージ受けて、ノックバックするんだけども、すぐに回復して復帰するんで、全然大丈夫。まあ、さっきのレッドストーンゴーレムでも分かったけども、全然攻撃されたとしても、大丈夫だわ。ただ、ここちょっと下に落ちるのがね、怖いから、あれなんだけども、
落ちないような場所だったらば全然いいわ。うん、うまいこと避けながらでほんの数秒で全回復するんで、いいね、素晴らしいぞこれ。いや本当にね、これはね、えらいこっちゃです。えらいこっちゃ。モブのダメージがね 80% 増加してるんだけども、一向に死にそうじゃない。えらいこっちゃですこれ。本当になんだこれ。敵がね、まあ、近寄ってはくるんだけど、ダメージ受けても一瞬で回復するからね。ではボス行ってみましょうか。加速で 100% を維持するのがやっぱ若干難しいけど、いけ、加速で 100% だ。ダメージ受けても一瞬で回復だ。しゃあ、あ、炎が出たのね。そういう時はちょっと避けて回復して。すごい、とんでもないです、とんでもねえ。ただ、弱点としてはちょっと見えにくい、ちょっと見えにくいんだよね。うん、とこの穴が多い場所っていうのは向いてないかもしれない。落ちちゃうとどうしてもね、途中で止まっちゃうので厳しいです。いや強かった、びっくりした。うん、ただ重そうだね。はい、とりあえず今日はですね、ブラストだけビルドやってみました。強いです、すっげえ強い。ただ条件が結構厳しいかもしれないね。まあ、まず防具のソウルダンサーもしくは輝くローブだね。アーティファクトダメージ 50% ついてないと若干火力が低くなるので、それは必須かもしれない。でさらにそこにヘルスシナジーがないとこんなに回復しないので厳しいですね。厳しいな。アーティファクトダメージ 50% とヘルスシナジーで、さらに機械仕掛けのクールダウン編成が必要です。まあ、これにバーストボーストリングがついてればもっと強かったかな。弓ダメージもかなり与えれるんで、いや変更の弱点がつくか逆に。まあまあ機械仕掛けと、まあ、ソウルダンサーのヘルスシナジーとクールダウンがあればいけそうです。めちゃくちゃ強いので試してみてください。ではまたやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。